ちこしフロントだよ。あ、してた、はい。あ、着手がいいから。はい。一緒に使ってる。体のところでしょ。ないです。微調整、ドレッシングがわあ。ドレッシングで。なんか最初レモン入れてオリーブオイルの色だったんですけど、レモン追加したりして。ぐらいかな。見てて楽しい。ちょっと酸味が強いかな。うん、好き好き。自分でもなんか綺麗事言ってるなとは思うんですけど、なんかそれがチーズがあれば少しはまろやかに。すごい。何かが足りない。お魚つけて食べたいこれに。めっちゃうまい。美味しそう。華やか。イエイイエイ。